場に住んでるってのにめったに口を聞いたことない本当は何を考えてるのチャンスがあれば聞いてみたいんでしょうそんなら行くかな嫌われたらしょうがないそれはそれである意味前進好きになっても構わない何があるか誰にもわからんしびれ聞いたことないよなそのフレーズ誰から教わってきたの Oh baby 僕に真似させてよお願いちょっとずつでいい秘密を分け合いましょうでそれまでちゃおう思いことが起きる予感それって普通に素晴らしい新しい笑顔涙何があるか誰にもわからん Sweet Tonightこんな世界何一つ確かじゃないだからほらわかるでしょ嫌われたらしょうがないそれがある意味前進好きになっても構わない何あるか誰にもわからん人任せじゃ回らない情熱の歯車君の手に僕のこの手添えてみましょう頬を染めてしびれ